ポスターも平気そうな。うん。シューって言ったな、シューって言った。なんかあっちなんか後ろに。大丈夫、終わった今ので終わった。びっくりした。あれよかった、あのちゃんでよかった。あれが戻りが遅いともうすぐ赤い水に飲み込まれて。